さんこんにちは。今回は諸西駅のレトロ電車展示会に行きます。2019年8月2日にオープンした展示会に、さまざまな電車の機種や他の鉄道用の機械が20台ぐらい出品されています。展示会は入場無料で、季節を問わず見物できます。
列車の駅にレトロ汽車が飾られていることがよくありますが、モロニジュには2台もあります。1台は駅の公園の中にあって、もう1台はレトロ展示会に置かれています。この動画を見てくれてありがとうございました。チャンネルに登録してくださいね。